堤です。我が家で実験シリーズ、今日は洗面所編。洗面所にお値打ちエアコンをつけてみたです。思い切って6畳用のエアコンを、お値打ちなエアコンを洗面所につけました。冬の暖房用と思ったんですけども、意外や意外、夏の冷房の方が使いことが多いです。また快適です。